日本関東地方神奈川県横浜市つ津区小鈴目町小鈴目町は横浜市つ津区の町名定番を持たない単独町名である住居表示未実施郵便番号は244-0004戸津区南部に位置し面積は1.894平方キロメートル北西から南東にかけ県道原宿無通ら線が通り町中部に 公文国際学園中東部、高東部、鎌倉市関谷にまたがって、横浜市水道局と横須賀市が共同で運営する、津久井港港とする小柄浄水場がある。かつての鎌倉郡、小柄村で、玉縄城が近い関係から小田原北条市時代には、家臣が多く住んだ。1889年に、田谷、長尾台、金井の各村と合併、長尾村となる。 1915年に長尾村のうち旧小柄村部分が又野村、富士見村と合併し、大正村となり、だが豊田村と合併。1939年4月1日に横浜市戸塚区に編入され、戸塚区小鈴町が新設された。地名は鳥類の鈴または稲積に由来すると考えられている。 2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。現在は町内に鉄道駅はなく大船駅または立場ターミナルからバスの利用となる。1966年5月から1967年9月までは、 ドリーム開発ドリームランド線が運行されており、町内に小柄信号所も設けられていた。同モノレールは構造上の車体重量超過のため1967年より運行休止となり、高架橋が放置されていたが、運行再開が実現しないまま2003年に正式に廃止となり、施設は撤去された。ありがとうございます。